皆さんこんにちは。一日一城井上城、アメリカ人が宿題を忘れた時の言い訳シリーズ No.1 My dog ate my homework。 これはもう定番でジョークになってますね。うん、もうよく使われる言い訳というか、僕の犬が宿題食べちゃってできませんでした。 No.2 My grandma died。 おばあちゃんが死んじゃって宿題できなかった。これ結構重いですよね。まあこういうところがちょっとアメリカンですよね。重っていう。 No.3 My printer broke so I couldn't print out the homework。 プリンターが壊れちゃって宿題プリントできなかった。これね、言い訳で言う人もいるし、これ実際にプリンターが壊れやすいってのはあったんですよ、その昔。うん、僕が学生の時代とか、実際にプリンター壊れて本当に宿題できなかったってことはあるので、まあこれは言い訳で使う人もいるし、本当の場合もある。似た感じで No.4 My computer froze and I couldn't work on the homework。 まあこれもね、言い訳で言う人と実際に昔のコンピューターの方がフリーズしやすいですから、バグって、宿題ができなかったっていうこともあるっちゃある。やんちゃだったり悪ガキがよく使ってた言い訳。 No.5 Homework? What homework? え？宿題？そんな宿題知らないよってありますね。うん、まあ、実際に、授業中に話聞いてないで本当に宿題が あったかどうか知らないっていう人もいましたけどね。うん、はい、ということでいかがでしたか。アメリカ人が宿題を忘れた時の言い訳、まあ、言い訳だったり本当だったりもするんですけども、うん、まあ、My dog ate my homework は、いや嘘やろっていう感じでジョークにはなってますけども、でも他のそのプリンターコンピューター、宿題出てたっけ、出されてたっけっていうのは実際にガチの時もあるということでした。はい、それではまた次の動画でお会いしましょう。井上城でした。バイバース。Boys and girls, 男の子は強く優しくて、よく正しく君とならない。